どうも、大悟です。というわけでですね、今回はですね、仕事ができる人は、こういうランチでこれをしてますよ、というお話をですね、したいと思います。はい。やっぱね、ランチとかご飯を食べるときって、まあ、手早くね、ご飯を済ませて、で、仕事に戻るっていう人が、仕事ができそうな人に見えるじゃないですか。でも実際はね、逆なんですよ。手早くランチを終わらせるんだったら、断食しちゃった方がいいんですよ。じゃあ、ランチを仕事ができる人はどう使うかっていうと、ミーティングで使ってるんだよっていうことがですね、今日のテーマになってきます。はい。実際ですね、ランチでミーティングを行うといろんな効果がありまして、特に交渉ごととか大事な取り決めをしなくちゃいけない時にはランチミーティングがおすすめです。その日一番大事なミーティングをランチに入れるっていうのがですね、実は大事なポイントになってくるんですよ。これ心理学者のフォーガスさんって人が行った実験とかでも判明してるんですけど、いろんな研究があるんですけど、このフォーガスさんっていい気分の時と人間悪い気分の時にどういう風に意思決定の違いが起きるかみたいなことを調べた方ですね。で、人間っていい気分になってる時にはこのいい気分が続いたらいいなって思いません？早く終わんないかなって思う人は多分いないですね、いい気分の場合は。つまりどういうことかっていうと、人間っていい気分の時にはその気分を維持したくなっちゃうので、リスクを取ったりとか変化を取ったりとかしなくなるんですよ。つまり説得されやすい状態になるんですね。だってランチでミーティングしてる時とかもそうですし、楽しいことしてる時にもそれを維持したいと思うんだったら、変に相手に抵抗したりとか異議を申し立てようって風にならないじゃないですか。だからランチの時にですね、相手に対して安全性とかを維持する、強調するような、そういう説得をしてあげると相手は説得されやすくなるわけなんですよ。まあ、普通にランチ時にですねミーティングをすると、ランチで相手がいい気分になって説得されやすい状況になってるので、それをですね利用して仕事ができる人っていうのは、ちょっと豪華なランチでもミーティングに使うというのがですね、昔から成功する人たちっていうのはやってるわけなんですね。このちょっと豪華だっていうのがポイントで、やっぱりちょっといつもよりも豪華なランチを食べるとどうなるかっていうと、気分良くなりますよね。だから例えば、じゃあ普段じゃあ吉野家で済ませてますみたいな人が、吉野家じゃなくて、じゃあちょっと気の利いた全然予約が取れない、まあ、焼肉屋さんのまあランチみたいなのに行くとか、そういう風にするとちょっと豪華だって気分になるじゃないですか。しかも夜に比べたら全然安く済ませられるので、もうそれでですね、要するに、ね、相手を説得しやすくできるのであれば、もうめっけものなわけなんですよね。で、夜のディナーとかでもいいんじゃないと思うかって言うと思うんですけど、夜はあんまりお勧めしません。時間がかかるし、お金かかるし、夜って人間って優柔不断になって意思決定できなくなるんですよ。だから、お昼ご飯時の方がまだ決定力は残ってるので、そこを狙って、行くのがいいんじゃないかなというお話でした。差し入れを相手に食べさせるのも効果的です。よく差し入れ持ってって、ありがとうございますって持って帰ってもらう差し入れを渡しちゃう人っているんですけど、それよりかは、例えばちょっとあったかいものとか、なんか鮮度が大事なものとかで、その場で食べた方がいいものとかを差し入れで持ってくってのが実はおすすめです。なぜかっていうと、人間はさっき言った通りいい気分になってる時に説得されやすくなるので、家に持って帰ってからいい気分になられても意味がないわけなんですよ。だからその場でいい気分になってもらうためには、その場でこう食べることを促せるような、差し入れの方がおすすめです。夏とか暑い時だったらちょっと冷たいものだったりだとか、アイスとかそういうものを差し入れにしてあげた方が、相手はですねいい気分になりやすいので、ぜひですね説得する時はこのですね、歴史が証明しているランチミーティング、試してみてください。まあですね、今日は非常にね、皆さん一度は聞いたことがあるような心理学の話をしたんですが、普段は結構 D ラボ、僕の D ラボではですね、まあ、最新の論文とか研究をベースにして皆さんの人生に役立つ知識をご紹介しています。ぜひですね、番組の概要の方から D ラボをチェックしてみてください。本日のテーマはですね、相手からいい返事を確実に得るための雑談についてご紹介したいと思います。雑談が上手い人、下手な人、まあ皆さんもね、よく知ってると思うんですけど、雑談が上手い人ってね、ただ雑談するんじゃないんですよ。その雑談で、相手にイエスって言わせやすい雰囲気を作っておいて、で、これを作った後本題に入ってくるんです。だから雑談って、なんかなんとなくね、会話したりとか雑談するっていうことをやっちゃってる人ですごくもったいないことをしていて、どうせ喋るんだったら、自分がイエスと言ってもらいたいことを、それを言わせやすくするための準備をすればいいんですよ。で、こう言われると、すごい戦略とか、歴史を動かしたスピーチの専門家のスピーチのテクニックが必要な感じがしてくるんですが、実は全くいりません。あることを意識して相手と雑談をするだけでいい返事が得られる確率が圧倒的に上がりますよというテクニックがありまして、今日はですねそんな方法をサザンメソジスト大学のダニエル・ハワードさんの研究からご紹介したいと思います。はい、これはね非常に簡単で、彼が行った実験で面白い実験があって、相手に対して寄付をお願いするわけです。例えば、じゃあ僕はね、じゃあ猫の保護をやってるんですけれども、猫のため、猫たちの命を守るために寄付をお願いしますと。はい、猫好きはもうその時点でもう、ね、1万冊をブスって突っ込むと思うんですけど、普通はそうじゃないと。じゃあこれ聞くときにどうやったらこの寄付をたくさんもらえたのかってことを調べた研究ですね。すごい簡単で、何をしたかというと、調子はいかがですか、お元気ですか、聞くだけ。はい。これをするだけで、なんと倍近くまで相手が寄付をくれる確率が上がったんですよ。実際に寄付をお願いする前に、普通に寄付をお願いしますってストレートに頼んだ場合だと、18% の確率で寄付がもらえたんですが、お元気ですか、調子がいかがですか、最近だったらちょっと暑いですけど、お体とか体調に変化ありませんかと。はい。ところで、
今寄付を募っておりましてっていう風に行くわけなんですよ。こうするだけで 32% もの確率で寄付をしてくれたんですよ。なぜこうなるのかっていうと、実はこれね、人間って自分がプラスの言葉を言った後って気分が良くなるんですよ。ネガティブなことを言う人って自分の気分も落ちていくんですけど、プラスなことを言うと気分が上がってくるんですよ。だから、自分に対してプラスな言葉を引き出してくれる人、楽しい話題をいつも振ってくれる人って、信用されるし、好かれますよね。印象も良くなるわけなんですよ。これを使ってるんです。相手に対して調子はいかがですかって言われて、いや、最近最悪なんすよって返ってくる可能性が少なくて、もうぼちぼちですけど、元気させてもらってますみたいな風に言うじゃないですか。そういう風に言うような、相手が間違いなくプラスの返事を返してくるような質問をしまくるわけです。で、これをやってあげると、どんどん相手気分は良くなっていって、気分がいい時っていうのは人間ってイエスって言いやすくなるってことが先行研究で分かったので、これを使ってるのがこのサザンメソジ大学を行った研究の中なんですよ。つまり雑談の目的は相手がポジティブな返しをしやすい話題を振りまくること、これが雑談で説得力を高めたりとか相手を動かす方法なんで、ぜひ皆さんも雑談をするときにはどんな話題を振ったらウケるかなーっておもろいかなーとかではなくて、どういう風に振ったら相手がポジティブな返しをしやすいかなってことを考えて雑談のテーマを振ってあげると相手の心をグッと掴めるようになります。ぜひ試してみてください。というわけで今日はですね、皆さんの営業成績を2倍に上げるための方法をご紹介したいと思います。説得に関するですね、心理学から非常に簡単に使えるにもかかわらず相手が制約する、あるいはイエスと言ってくれる可能性を2倍まで高めてしまうですね、そんなテクニックを今日はご紹介したいと思います。はい、こちらのテクニックですね、 BYAF というふうに呼ばれているテクニックでありまして、西イリノイ大学などのですね、研究で明らかになった内容です。はい、簡単で相手を説得したときに、説得したその言葉のいつもの言葉の最後に BYAF をつけるだけなんですね。この BYAF は何を表してるかっていうと、 But you are free の訳ですね。 But you are free、 ですがあなたの自由ですって意味ですね。説得の最後に相手の自由意志、自由選択であることを強調するだけで説得力が2倍になるよと、説得率が2倍になるよという研究がですね、このイリノイ大学、西ノリ大学の研究で出てるわけなんですね。はい、実際にこれフランスの研究でも同じものが確認されてまして、見知らぬ人にですね、なんかこう寄付をお願いしたりとか、あとはボランティアとかをお願いしたりとか、あとは普通にお金をくれませんかってシンプルに頼む。でこういう時にも頼んだ後に、あ、まあでもあなたの自由なんでどちらでも大丈夫なんですけどねっていう風に言うと、それを言わない場合に比べて、ただお金くださいっていう場合に比べて、お金を渡してくれる確率も、そしてそのお金を渡してくれる金額も2倍になっちゃったよっていうですね、そういう面白い研究が出てるんですよ。はい、だからもちろんそのままですがあなたの自由ですってストレートに言わなくても、まあもちろん義務とか強制ではありませんと、ご自分で考えて決めてくださいっていう言い方でも全く同じ効果が出るわけなんですね。はい、まあ受けるも断るもあなたの自由ですって言葉をつけるだけで相手がイエスという可能性は倍になっちゃうわけなんですよ。だからもし皆さんが誰かを説得したい、まあ子供を説得するでもいいし、旦那さんを説得するでもいいし、奥さんさんをね説得してお小遣いあげてもらうでもいいし、何でもいいんだけれども、あらゆる点で必ず最後に相手の自由意志を強調すること、これやってあげるとかえって人間はイエスと言いやすくなるんですよ。でなんでこういう現象が起きるかっていうと、人間ってね、強制されると抵抗したくなるっていう心理があるんですよ。これ心理的リアクタンスって言うんですけど、だから強制されてるかもって強い説得をされたと思ってる相手に対して、あ、いやこれは強制じゃないですよって言うと安心できるわけですよ。でこの心理的リアクタンスがなくなるとどうなるかっていうと、人間は冷静に自分が取ろうとしてる行動がいいのか悪いのかってことを考えれるようになるわけですよ。だからよくほら、相手のためを思って言ってるのに相手が自ら損する選択を取るときってあるじゃないですか。こういうときはこの BYAF、 But you are free、 ですがあなたの自由ですよって言葉を添えるだけで、相手はちゃんと皆さんのですね、言ってることを聞いてくれて、で間違っていない正しい選択にですね、相手を誘導することができます。ぜひですね、使ってみてください。まあ、こんな感じで実は心理学的にですね、相手をイエスと言わせる方法ってたくさんあるんですよ。でこういったたくさんある知識を上手に使ってあげると、営業成績を上げることができたりとか、人間関係が良くなったりするわけなんですよ。でそんな様々なテクニックを D ラボでは、たくさん解説しています。ぜひチェックしてみてください。